通りやっつけたわね。いや。ってどうしたの？カッコつけてないで、あんたも素直に喜んだら？いや、喜ぶのはまだ早い。そうなの？俺の完璧な読みによれば、今回の勝利は一時しのぎにしかならないはずだ。ひとまず今は王都の魔物は一掃されている。だが一時的に排除したというだけだ。外にいる魔物がいつ攻め込んでくるかわからない。さらに魔物たちの異変が王都でのみ起きていると。倒した直後に現れた魔物の扉では、そのようじゃ。だが王都で見たものとは少し違っておるな。本当だ、ちょっと変わった魔物があれを守ってるみたい。待てよ、もしかすると。とにかくその魔物をやっつけてみよう。止まったみたいだな。やはり今のやつが仲間を呼び寄せていたんだ。フリザーラ、そういうことだったのね。じゃあ他にも同じ魔物がいないか探しましょう。
さっきのと同じ魔物だ。すぐに倒しに行くぞ。扉の番人はいつ現れるかわからない。常に警戒しておかないとな。ダイヤモンドダスト、あと1匹残ってるみたい。来たわね。残っている魔物を片付ければ一掃できるはずだ。Mm-hmm.
神のご加護があらんことを。ようこそ。神のご加護があらんことを。おお、よく来たな。ほらよ。ほらよ。ほらよ。また来てくれよな。ここからが本番じゃぞ。いざ町の中へ。僕が一番乗り。やはりここもか。これってまずい状況よね。ねえ、どうするの？ああ、すでに作戦は考えてある、うん。まずは敵から逃げるふりをして一斉に交代だ。頃合いを見計らって俺が手を叩く。それを合図に。また長いやつ。行くぞ。町のあちこちに出現した妙なものから魔物たちがどんどん湧き出ているのよ。やっ、扉嵐。あれは魔物の扉っていうものらしいの。扉嵐。扉を守る番人を倒すと君みたい。あれが魔物の扉。それじゃ扉の番人とやらを倒してしまいましょう。この前
町にある不思議なものは全部ジュリエッタの発明品なんだな。ダイヤモンドダスト、すごい。ねえねえ、どうしてこういうものを作ろうと思ったの？そうね、備えあれば憂いなしってやつ。実は私の最高傑作が完成間近なの。街を回りきったら見せてあげるわね。話じゃないみたい。外からも魔物が押し寄せてきたようね。でも大丈夫、外からのお客さんなら私の発明品で一網打尽にできるわ。一緒にいらっしゃい。使い方を教えてあげる。これが私の発明品8号魔弾砲よ。このフォルム素敵でしょ。さあ早速動かしてみて。魔物たちが橋を渡ってきたわ。よく狙って撃ってみて。お見事、命中よ。これを使えば戦いをとっても有利に進められるわ。魔物が逃げていくわ。よし、片付いたっと。
ましたな。ほらよ。また来てくれよな。街の中にまた妙なものが現れました。魔物の扉、あの番人みたいな魔物がどこかに隠れていたようね。そのようじゃな。すぐに、ま、さてどう動くかしら。魔物の心をつかめる道具とは、なんと素晴らしき発明じゃ。ダイヤモンドラッド、お褒めに預かり光栄ですわ。これで少しは戦いが楽になりましょう。ブリザーラッシュ、さあ今は難しいことは考えずにどんどん使ってみて。早くコツをつかむためにね。説明はメニューの中にあるわ。確認しておいてちょうだいね。よし、片付いたっと。
ありがとうございます。ぬはははははうん、ええに敵に回すと厄介な相手だ。こいつの攻撃には毒があるからな。迂闊に攻撃を食らないよう気をつけろよ。疲れてきちゃった。
魔物の数が多い。さすがにきついな。弱気になってはいかんぞ。ほれ、もう一踏ん張りじゃ。片付いたな。とりあえず、なんとかなったわね。